lights off. Two red devil looking eyeballs, and I'm finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. はい、NK 格闘チャンネルです。よろしくお願いします。さあ、始まりましたね。始まりましたね。今回からちょっと動画のね、編集方法を、変更しまして、皆さんどうですかね。格闘技ファンの皆さんは自分なんかが映るより、選手たちの画像とかがデカデカ載った方が見やすいかなと思いまして、そうね、しばらくはこの感じでいこうかなと大胆にね、はい、変えましたけど思います。はい、はい、で早速ね、今回のお題なんですけど、はい、K-1 のアンポルキア選手暴走してますね、今ね。いや、今ね、荒れてますね。なんかツイッター内で、はい、一人暴走族やってるでしょ。ねえ。K-1 と揉めてるのかちょっとわからないんですけど、確かにね、 SNS 見る限りではね、必要に野入正明選手にめちゃめちゃ絡んでね、はい、愚かす言って、まあ、ちょっとこれ大丈夫かなと、野入切れないかなと思うくらいね、はい、あの煽りまくってるじゃないですか。だいぶ鬱陶しいと思ってるじゃないですかね。まあ、野入サイドからしたらね、はい、まあ、一回倒してますし、雑魚がうるせえよって感じだと思うんですけど、はい、そのルキア選手が、はい、まあ、暴走してる理由がね、とにかくノイリーと再戦させろと、はいはいはい、K-1 サイドにね、うん、リベンジマッチを組めと再三言ってるにもかかわらず、まあ、ノイリー選手側がね、まあ、受けないのか、まあ、K-1 サイドが認めないのか、まあ、多分そういった理由があってアンポルキアが、はい、まあ、一人暴走族してるのかなと、うん、まあ、そういうふうに思うんですけど、平本蓮状態ですからね、ほんとね、うん、まさに平本蓮の2番戦時ですよね。そうですよね、うん、もうちょっとね、詳しく内容を見てみると、はい、ファンの方からね、先日 K-1 の試合で衝撃的な KO 勝利を飾った、はい、ジョブトーン選手、はい、まあ、ムエタイのレジェンドですね、アビラル選手を相手に衝撃的な勝ち方をしたね、ジョブトーンを KO して、それからノイリーに行けと格闘技ファンからの、はい、まあ、指摘があって、まあ、それに対してアンポ選手は K-1 サイドにね、まあ、ジョブトーン倒してノイリーと再戦させろと、なるほど、まあ、言ったんですが、はい、K-1 サイドからは、まあ、何の返答もなくね、まあ、今に至るっていう、うん、まあ、感じにイライラしてると、はいはいはい、うん、まあ、そういう状況ですね今ね。なるほどね。さっきも言いましたけど、まあ、ノイリー選手からすれば、まあ、3度ダウン奪って、うん、完全に KO してるじゃないですか。完全に白黒つきましたからね、うん、トーナメントの決勝でね、完膚なきまでにボコボコにやってるんで、はい、まあ、ノイリー選手の気持ちからすると、まあ、安保は論外やし、うん、まあ、負けたカイト選手であったりね、まあ、ジョーダン・ピケオ選手であったり、まあ、対海外勢っていう思考が強いと思うんですよ、ノイリー選手は。まあ、再三言ってますもんね、うん、なんで、まあ、K-1 サイドも、はい、まあ、そう簡単にはね、リマッチを組めないのかなと、なんかあるんでしょうね。まあ、そういう状況だと思うんですよね、はい、まあ、ルキア選手の話に戻しますけど、ライジンで活躍してる平本選手とか、はい、コージ選手、そしてタイガ選手、もともと K-1 出身じゃないですか。そうですね、はい、この3選手みたいにね、本当腹を決めて、うん、まあ、K-1 を出ていく覚悟があって、本当にライジンに移籍したりライズに移籍するんであればね、まあ、ルキアすげえなと、うん、格闘技ファンとして、うん、男気あるなと、そうですね、思うんですけど、はい、まあ、いまいちね、ちょっとあの男信用できない部分があって、確かにね、うん、これを炎上狙いでやってる可能性もあるし、うん、まあ、ちょっとね、注目度を上げたいだけでノイリ選手に言ってるっていう可能性もゼロじゃないんで、本当に K-1 離脱してね、まあ、1年間の、まあ、出場停止っていう形にはなるんですけど、まあ、そこまでしてコージ選手みたいに違約金を払ってライジンに出てきたらね、まあ、ルキアめっちゃかっこいいし、まあ、K-1 のルキアも、まあ、好きですけど、はい、ライジンのルキアもちょっと見たいっすよね、個人的には。まあ、ライジンに移籍して、うん、総合格闘技をやるのはね、まあ、正直厳しいですし、まあね、うん、うん、まあ、平本選手とか、はい、まあ、久保優太選手がね、まあ、散々な目に遭ってるんで、うん、まあ、総合デビューするなら、まあ、しっかり準備してやってほしいですけど、まあそうね、まあ、ライジンに来てね、まあ、キックを盛り上げてくれるんであれば、うん、もうライジンファンとしてね、アンポルキア、ようこそライジンへと応援したくなる気持ちにもなるし、盛り上がるっすよね、まあ、ただの炎上狙いで、はい、K-1 抜ける気もなくね、ただ暴走してるんだったら、まあ、逆に、まあ、ファンからね、めちゃめちゃ言われるし、まあ、そこのところがね、正直ちょっと今、まあ、謎というか、はっきりしたこと言わないですからね。木村選手もボクシングに移籍して、まあ、1年間今試合ができない状態なんで、そうですね、まあ、そのね、契約の縛りがね、うん、あるんで、まあ、選手も悩むところなのかなと思うんですけど、そういうのも全部ひっくるめて、うん、本当平本選手みたいにね、ライジンに来て、はい、
バチッとルキアが盛り上げてくれればね、さらに格闘技は盛り上がるし、そうね、ライジンのキックが今天心がいなくなったんでちょっと盛り上がりに欠けるじゃないですか。まあだいぶね、コージが一人で頑張ってる状態なんで、だいぶ頑張ってますよね。ここで K1 からね、はい、ルキアが電撃参戦するってことになったらライジンキックもっと盛り上がるし、うん、ライジンで暴れるルキアも見たいなと、そうですね、思うんで、まあどういう決着になるかは分かりませんけど、まあ、とりあえず黙ってライジンに来いよと。ライジンファンの僕らからしたら、グダグダ言わずに、ライジン来いよと。平本も待ってるじゃないですか。平本と、ルキアがキックルールでやればいいじゃないですか。いや、絶対盛り上がるっすね。で、オープンフィンガーのキックルールで、平本とルキアやったらいいし、うん、なんならね、ミックスルールとか。ああ、いいね。うん。まあ、ルキアと平本も、もともと因縁ありますし、そうね。まあ、YouTube でコラボしたりしてますけど、平本対ルキア、うん、面白いですし、スーパーライジンの会場にもね、ルキア選手見に来てたんで、いましたうん、今までね、K1 にめちゃめちゃ恩もあると思うし、まあそれはね、まあ、そう簡単にね、抜けるようなことは無理だと思うんですけど、うん、こんだけ暴れてるんだったらね、はい、大臣に来て、はい、まあ、榊原 CEO に電話入れて、はい、大臣に引っ張ってもらえと。まあ、大歓迎でしょう。はい、うん、まあ、ルキア選手の、まあ、これからの動きにもね、うん、まあ、注意しながら、まあ、K1 抜けるのか、はい、ライジンに電撃移籍するのか、はい、それともライズに行くのか、うん、分かりませんが、アンポルキアに注目しましょう。そうですね。はい、はい、じゃあ今日終わりますか。終わりますか。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。お願いします。